あの一回直人さんの誕生日に、ね、直人さんのためだけに、うん、ケンちゃんがオリジナルですか、そうだね、オリジナルの絵を描いて、うん、直人さんにプレゼントした時があったんですけども、うん、はいはいはい、その時の絵がマジで上手くて、うん、たまにね楽屋とかで、はい、あのホワイトボードがある楽屋で、はいはい、じゃ誰が一番絵が上手いか競争みたいなやってねやるよね、誰かがお題出して、まあ、悟空描いたりとか、うん、ドラえもん描いたりとか、うん、明日の城描いたりとかでもとにかくケンちゃんはあのなんていうんですか、なんていうの、あのなんだっけ、何あのポイントじゃなくて何なんだっけ何でしたっけ、どう忘れした、あのその人の一番キーとなる部分、うん、目目とかじゃなくてそういうところ輪郭違うよ、何特徴っす、特徴特徴特徴思い出せないのとにかくケンちゃんは、うん、特徴を捉えるのがめちゃめちゃうまくて、そうだね、やっぱそれが軸にあるから、はい、もう、うん、他の例えば目とか口がそんな似てなくても特徴を捉えてるものが一つあるたらもう相当うまいですね。でもリュウジも絵うまいよね。そうなんですよ、結構絵描くよね。でも俺は、うん、あのひらめきっていうよりかは、うん、真似して描く方がうまいなるほど、ね、どっちかというとひらめき、ノーひらめきっす、ノーひらめきで、ノーひらめきっす、なるほどなるほど。